先生、試してみてほしいいびきグッズを見つけたんですけど、お、今日はちょっとこちらお願いしてもいいですか？久々に楽しみですね。いいんですか？いびきストって言うみたいですね。オリーブオイルとか、ビタミン E が入って、ミントみたいな香りっていうところなので、なんか保湿とかするのかなとか思うんですが、実際試してみますね。よく振って6プッシュいくみたいなんでやってみます。味は結構甘くて、もう鼻にスーってきますね。この、って吐いた息ですね。これがミントでちょっと鼻通りが良くなるのかとか、あとオイルで確かに保湿はされるなとは思うんですけど、使った本音としては、音ですごい出てる人にはどうなのかなっていうので、ちょっとこれは星上位の星ゼロでいこうと思います。